拙者、第二次世界大戦のパイロット大好き侍で候。皆さんは誰が好きですか？ルーデルとか？そんなこんなで今回は空の宮本武蔵、武藤兼義さんを解説してみるぜ。武藤兼義は日本海軍のパイロット。1916年8月18日、愛知県の農家に7人兄弟の三男として生まれ。武藤家は農業の他に副業として竹で扇子の骨を作っている。また、父親は日露戦争に出兵し勲章を叙勲しており、弟の光晴は兄である兼義の強い勧めで、海軍兵学校を受験し、戦闘機搭乗員にもなっている。弟、光晴によると、兄の性格は豪放だった反面、父母兄弟に対しては極めて温情だったと思う。兄弟の中でも特に私を可愛がってくれ、休暇で帰った折には、父が絶対に買ってくれなかった空気銃とかカメラを買ってくれた。と兄の兼義について語っている。そんな武藤兼義が小学校4年の時、住職だった叔父の家に、養子の含みもあってお寺暴行のため預けられた。だが、武藤の肌に合わず1年ほどで帰宅。中学2年の時には、眼科医の友人との付き合いで金遣いが荒くなり、父に咎められ中退。その後は、父の意向で名古屋市内の編み物屋の住み込み店員となるが、武藤にひどい扱いをするので母親が辞めさせた。そして今度はお菓子製造職人の見習いに転職。しかしこれも、小売や卸売りがうまくいかなかった。こんな具合に色々あったが、最終的に武藤は海軍軍人になることを決めるぜ。1935年6月1日、教育を施すために鎮守府、警備府に設置されていた陸上部隊、海兵団、に入団。12月23日には、海軍飛行予科練習生となる。2年後、第13航空隊に配属され、上海に進出しシナ事変、日中戦争に参加。1937年12月4日、武藤は黒く式艦上戦闘機に乗り、南京上空で中華民国国軍と戦闘。学、イキン、が登場する I-16 戦闘機1機を撃墜、これが武藤の初戦火となった。学イキンは中華民国空軍のエースパイロットであり、飛翔軍の通称でも呼ばれていた。学イキンの最後に関する別の説では、4日ではなく、前日の12月3日に、学イキンは仲間の蒸気を借りて登場。そして南京上空にて爆撃機の編隊と交戦。その交戦中に上空から旧6式艦上戦闘機3機の襲撃を受け、学イキンは被弾。蒸気から脱出したが、パラシュートが開かず地面に激突し死亡したとされる。一方で初戦果を挙げた武藤は12月12日、第12航空隊に移動。南京、観光攻撃などで活躍を続け、中華民国軍機を合計5機撃墜し日中戦争における撃墜王となった。7月14日、武藤の第12航空隊は観光、南昌を爆撃。以後、現在の武漢の一部である観光攻略作戦に従事し、11月15日の陥落まで全力出撃した。その当時、南京を追われた中国国民党の蒋介石は観光に政府を移し、日本に対し徹底抗戦を続けていた。このため日本軍は積極攻勢に転じ、観光を含む武漢、広東の攻略を決定。その後、日本軍は武漢の攻略に成功するも、中国軍主力の姿はすでになく、殲滅は果たせなかった。こうして武漢まで戦線を広げることになった日本軍は、天然の要害である移転した首都、重慶の攻略の困難を認識。以降は終結への道筋がつかない泥沼戦争に引きずり込まれた。その頃、武藤は第12航空隊を離れ、1938年10月、日本本国に帰還。様々な航空隊で教員生活を送る。大分海軍航空隊時代には、ラバウルの魔王とも呼ばれた撃墜王、西沢博義の教員として指導をしているぜ。ついに太平洋戦争が始まり、武藤も搭乗員として活躍。1942年4月、第252航空隊に配属。南太平洋のソロモン諸島などで戦いました。三森一正中尉によれば、他の列機が離れても武藤だけはピタリとそばにいて、何があっても離れないのでご安心を、という武藤はそばにいるだけで心強かったそうです。また同じ部隊の撃墜王、宮崎勇によると、武藤を、小柄ながらも明朗快活で誰からも親しまれる人、とも評しています。さらに、武藤さんはよく冗談を言っては周囲を笑わせた。それも自分がしんどければしんどいほど、努めて明るく振る舞い、みんなの士気を高めるようにした。
そんな風だったから、誰もが親しみを込めて金さんとか金ちゃんとか呼んでいた、と回想しています。1943年10月21日、妻、清子と結婚。武藤が多忙であったため、結婚写真は別々に撮ったものを貼り合わせたものでした。清子によれば一人娘ができた際は、これで子孫が絶えない、ととても喜んでいたそうです。1944年6月、八幡空襲部隊に参加し、硫黄島に進出。6月24日、アメリカ軍の F-6F ヘルキャット戦闘機などの迎撃に当たり、山口貞夫、隊員の2番機として攻撃機隊の援護に参加。7月3日と4日、アメリカ艦上機部隊を迎撃。しかし、空襲の被害で航空機を失い無党の派遣部隊は内地に帰還。1945年2月17日、厚木基地上空にアメリカ戦闘機12機が飛来。無党はオレンジ塗装の極地戦闘機、四電海、短期で挑み、2機の撃墜を報告。その時の、敵を集団から1機ずつ誘い出して撃墜する、というその様子は、小説、宮本武蔵、の一条寺下り松の決闘を思わせる戦いぶりであり、その時から海軍内で、空の宮本武蔵、の異名で知られるようになります。その一方で、同僚の山崎拓が落下参考化した横浜市の町、杉田において、山崎が地元民に米兵と間違われて竹槍で殺されてしまった時には、武藤は杉田を、銃撃してやろうか、と思うほど憤慨したという。1945年6月、第343海軍航空隊の戦闘301飛行隊、通称、新選組、に移動。この第343海軍航空隊こと343空は、優秀な搭乗員を集めており、大戦末期の日本海軍航空隊では、ほぼ唯一、まともな制空戦闘が可能な連動を持つ部隊、とも言われています。ちなみにドイツ空軍でも優秀なパイロットを集めた、第44戦闘団、が大戦末期に存在しています。武藤は4月15日に戦死した杉田昭一の代わりとして、隊長の勘の直し、隊員の護衛が務まる人物であると、司令の源田実、大佐の希望で配属されました。着任した武藤は、源田司令に対して、私が来たからには隊長は死なせませんよ、と約束しました。1945年7月24日、武藤を含む21機が長崎県の基地から出撃。10倍以上のアメリカ機動部隊の艦載機を迎撃しました。豊後水道上空の交戦で武藤は敵編隊に攻撃を加え、艦の隊長を襲う機体にも攻撃。激戦の中、武藤は源田司令との約束を守り切ったが、この戦闘で武藤は未帰還となりました。去年28歳、太平洋戦争における撃墜数は30機でした。戦後の1978年11月、愛媛県の愛南町久吉湾の海底で、無党の未帰還機と思われる四電海が発見されます。この機体の不時着を目撃した者の証言から、無党とされる搭乗員は、被弾や機体故障などの何らかの理由で戦場から離れ、操縦によって模範的な不時着水を行い、機体と共に水没したものとされています。その後、343空隊員や遺族により、慰霊式が行われ、引き上げられた四電海は愛南町の、四電海展示館、に保存されました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。動画の他に、リアルチート野郎シリーズ、っていうのも作ってるから、そっちもよろしくだぜ。詳しくは、説明文のリンクをクリックしてくれ。